はい。皆さん、こんにちは。海外在住トレーナーのようです。今日はですね、前回2本動画出させてもらって、そこで足の指、健康な足についてと、正しいシューズの選び方っていう動画を出させてもらったんですけど、結構反響があって、で、コメントとかも結構いただいたので、今日は実際に自分の足見ていただいたと思うんですよ。僕の動画見ていただいた方って。これが一応正常な足と言われている足になってます。これが本当は理想の足なんですけど、もうほぼ現代人の人ってもう靴を履いて生活することが当たり前になっていて、その靴が、細いので、かなり指が縮こまった状態でもう20年30年って生活してるので、なかなかこの足の指の形まで戻るってことは結構難しいんですよね。でもここのラインまでには戻せるよ、ここのラインまでには戻した方がいいよっていう動画を出していきます。もう僕の動画見ていただいた方は自分の足見て、あ、やばい、もう足詰まってる、足の形が変わってる、だいぶ理想とした足の形より自分の足が違うなった時に、じゃあどうすればいいのっていうことなんですけど、前回前の動画でも出したんですけど、このトースペーサーですね、僕が日常使ってるトースペーサー、これを使っていただくのも有効です。かなりいいです。僕はこれを履いて家で生活している時はこれを常に履いてます。でもただこれがないよっていう人とか、自宅で簡単に自分でセルフケア、自分でその足の指のファンクションを取り戻すトレーニングやエクササイズ知りたいって方もいらっしゃると思うので、今日はその動画を撮っていきます。まずですね、最低限ここまでの足のライン目指してほしいっていうところがあるんですけど、今この僕の足の状態って足の指一本一本が広がって、こういう扇形のような形になってると思うんですね。このつま先に向かってだんだん広がっていく形。これが理想です。でも、ここまで行くのって、このトースペーサーをつけてないと結構難しいんですよね。でも、じゃあ最低限のレベルどこまで目指してほしいかっていうと、これ取った時に、ここの、かかとから、つま先にかけてこの内側のラインありますよね。で、ここのラインの延長線上にちゃんと親指が来てるかどうかを見てほしいです。で、多分、多くの方がこの親指がこの内側に入っちゃってると思います。こういう風に。これが現代の細い靴の弊害で、こうなってる足の形の方多いと思うんですけど、ここからここまで親指がこの内側の延長線上に乗ってる、まっすぐなってる。ここまで目指していただければ、ある程度足のファンクションを取り戻せてるっていう証拠になるので、ここを目指していきましょう。じゃあまずどういったエクササイズをしていくかっていうところを取っていきます。はい。そしたら、ここからどういったエクササイズをして足の機能を取り戻していったらいいのかっていうところを解説していきます。簡単です。道具は何もいらないです。ただ自分の手と足があれば大丈夫です。椅子やソファーがある方は座っていただいた形の方が多分やりやすいので、座っていただいて、でまず片方の足をこの膝の上にかけていただきます。で、最初、もしかすると痛いかもしれません。でもだんだん慣れていきますので、ちょっと試してほしいんですが、この足の指の間、一本一本のところに自分の手を入れていきます。最初気持ち悪いとか、すごい違和感があると思うんですけど、やっていくとだんだん慣れていきます。こういう風に指の根元の部分までいける方は入れていただいて、いけない方は指半分ぐらいでもいいです。ちょっと指をかませるぐらいでもいいんですけど、できればぐっと根元まで入れていきます。で、しっかりかませた状態でぐるーっと回していきます。これを10回から20回ですね。同じ方向を回していきます。で、そしたら今度反対方向も行きます。同じく10回から20回ぐらい。ゆっくりぐるーっと回していきます。多分、痛いと思うんですよ。僕のお客さんでも、いや、痛くて全然入んないっていうお客さんもいるし、最初ちょっと痛かったけど、2、3回目にはもう慣れてくるお客さんもいるんですけど、これは毎日やっていただくと、かなり慣れていきます。で、前方向、リバース20回ぐらいやっていただいたら、今度はストレッチをしていきます。指をグッと入れた状態で、手前にぐーっと引いていきます。なので、この足の甲の方が伸びるような感覚ですね。この時は足の指には全然力入れてなくて大丈夫です。手の指でぐーっとこっち側に引っ張る感じですね。
これも10秒以上やってください。10秒から20秒ぐらい。ぐーっと伸ばしてあげて、で、今度は逆に、この土踏まずの方を伸ばすイメージですね。今度足を反らせるイメージです。ぐーっと、この土踏まずの部分が伸びるようにぐーっとやっていきます。これを、繰り返していきます。そうですね。3回から5回ぐらい繰り返してほしいですね。手前にぐーっと引くのと、土踏まずを伸ばすの方、ぐーっと伸ばしていきます。そしたら、ここからが、一番大事な要素になってきます。僕の過去の2本の動画で、足の指のファンクションが僕らの現代の靴によって失われてるっていうふうに言ったんですけど、この足の指で掴む機能が本当に衰えちゃってるんですね。なので、足の指で掴む感覚を思い出させるトレーニングをしていきます。今度はね、手の指はリラックスです。手の指には何も力入れなくて大丈夫です。ただ、しっかり噛ませている状態を作っておけば大丈夫です。で、今度は、この足の指で手を掴みます。こういうイメージですね。ギュッと、足の指でギュッと掴むイメージ。そうすると、この土踏まずのところ、ここの部分が収縮して、ここに、意識が入っていきます。ギュッと指を掴んであげる感じです。で、リラックス。ギュッと掴んで5秒ぐらいホールドしてください。1、2、3、4、5でリラックス。で、この土踏まずのところがつりそうになってくるんですよ。これが効いてる証拠です。しっかりこの土踏まずが収縮して、足の指一本一本がこの手を掴んでいくイメージですね。ぎゅーっと掴んで、1、2、3、4、5。はい、OK です。これも5回ぐらい繰り返してみてください。はい。今の種目ですね。1セットずつでいいです。でも、なるべく毎日とは言わなくても、1日おきとか、週3回とかやっていただくと、本当に足の指がこう開いて、指で地面を掴む感覚が戻ってきます。これは本当にお金かけずにやれることなので、ぜひ試していただけたらと思います。ここからはちょっと僕扁平足気味なんですよ。で、もし扁平足気味の方がいらっしゃったら、これからちょっと扁平足の方向けに、動画を、撮っていきます。で、扁平足じゃないよって方はここでおしまいで大丈夫です。また次の動画でお会いしましょう。それでは扁平足の方やっていきます。はい。扁平足の方。僕扁平足気味なんですけど、足の指がだいぶ改善されたので、扁平足も良くなりました。もしかすると、遺伝で扁平足になっている方もいますし、足の指が詰まっちゃって、足の指の機能が使えてなくて、後天的に扁平足になっている方いらっしゃいます。それってどういうことかっていうと、扁平足って、この親指の位置がすごく大事になってきます。この親指の位置がまっすぐな状態、もしくは健康なこの離れている状態だと、ここにアーチができてくるんですよ。じゃあ逆に言うと、ここがこう入ってしまうと、一気にこのアーチ潰れます。これが足が離れている状態ですね。そうすると、アーチができているのがわかりますね。これが足の指入れてみますね。入れると、一気にアーチが潰れます。ここが。これが現代人めちゃくちゃ多いので、なので僕はこの足の指に関しての動画ですね、結構熱量を持って言ってるんですけど、扁平足は先天的な遺伝の方、僕は遺伝なんでかなり低いので、しょうがない部分はあるんですけど、この親指の位置が正しい位置に戻ってくると、アーチっていうのは作れます。できます。なので、もう扁平足で諦めてる人も、この健康な足の指の位置を取り戻すことによって、アーチ改善していきます。で、アーチが改善してくると、腰への負担がすごい減ってきます。なので、ぜひ、扁平足の方、この足の指のファンクショナルトレーニング、エクササイズを、ぜひやっていただけたらなと思います。はい。今日の動画はいかがでしたでしょうか。そうですね。日本の皆さんにお届けしたい、海外の情報、トレーニング法だったり、こういうちょっとした、エクササイズの方法だったり、ストレッチだったり、まだまだいっぱいあって話したい内容っていっぱいあるんですけど、もしこういう動画が見たいよっていう要望があれば、コメント欄の方でいただければ、そういう動画も撮っていきたいなと思ってますので、もし動画気に入ってくださりましたら、チャンネル登録と、高評価の方、どうぞよろしくお願いします。
バイバイ。